はい、ブラキアの顔です。はい、これがマントです。はい。はい。じゃあ、飛行機に搭乗したらママが登場するんですね。で、さあ。前見えません。映ってますか？映ってるよ。はい、じゃあお母さん登場して。ドラキュラだよ。はい、皆さんこんにちは。ゆか先生と、あ、ゆかいなブラザーズと、この子だよ。クロちゃんです。今日トナちゃんいませんね。クロちゃんと一緒にやりたいと思います。これはトナちゃんで作ったドーナツ。はい。なぜかというと、昨日ハロウィンでまだ引きずってる人たちがいるという、そういうことですね。昨日あの小学校の運動会で、まあ、一生懸命頑張っており、で、あの今日は、で昨日その運動会の後、私も仕事で、まあ、特にハロウィンらしいことしてないので、おうちハロウィンを今日始めたいと思っています。はい。で、今日からね、11月、今日はね、ワンワンワンの日らしいので、まあ今日はね、ワンちゃんも来たということで。で、なぜかあのみんな仮装してて、この顔なんかも自分で勝手に描いちゃって、どういうことかみたいな、そんな感じなんですけれども、まあ、やっていきたいと思います。で、今日から11月ですので、11月の曲って勝手に決めちゃったけど、モミジを、みんなで一緒に歌っていきたいと思います。ですね、あ、もうあの1回やったことを5月かなんかにね1回やったかな、パプリカという曲を、やっていきたいと思います。今日はですね、あのお初のこれを使いたいと思います。フットペダルで、あのパプリカってこうなんか楽譜が長くて踏みくりができないので、この iPad の楽譜で、フットでペダルを、あれ、踏めくりをして頑張ってやってみたいと思います。で、あのカホンはいつもの通り、ブラザーズ兄にやってもらいたいと思いますので、それではよろしく。あ、そうだ、で、こっちのドラクヤが一緒に、踊ってくれるそうなんで、まあ、それも、まあ、なんとなく見て楽しんでいただければと思います。いいですか？は
はい、はい、じゃあ行きますよ。踊ってくれよ。はい、画面の向こう側の人たちもぜひ一緒に踊ったりしてもらえるといいかなと思います。はい、では行きますよ。ついてるし、なぜか角もついてるのちょっとよくわからないんですけど、角はね、誰かにつけようと思ったら結局私についたっていう感じなんですけどもね、こちらですが、だいぶね予約がね、埋まってまいりました。なんだろうな、真ん中より後ろくらいの今予約になってしまうんですけども、前の方ちょっと埋まっちゃってね、まだまだご予約可能ですので、ぜひお早めに申し込んでいただければと思います。5匹の子豚のクリスマスということで、本当に子豚なのかどうかというのはちょっともういささか疑問はあるんですが、まあ、それはぜひ会場で見て確かめていただければと思います。ではない、ちょっとうるさいよ、いろいろうるさいよ、はい、というわけでいつも通りセルフアンコールに行きたいと思います。セルフアンコールはですね、まあ、これも前なんか、でもこの人たちと一緒にやった、あ、やったね、この人ブラザーズの配信でやったことはないんですが、まあ、何度かやっている虹を、今までとまた違ったバージョン、今まで
違う蝶でやってたんですけど、今日は、都蝶々といってシャープ1個の蝶で、やってみたいと思います。うん、はい。で、あの大人のピアニカ子供に取られまして、あの子供が、ピアニカでちょっと参戦してくれるということで、それで、最後は、セルフアンコールで虹お聴きください。はい、あ、やっちゃった。そんな風に感じました。よかったね。はい、ヒカも白と黒でママも白。あ、そうそう、今日ねボーダーズで勝手に子供たちがボーダーズだったから、あ、やめてよ。ゆか先生もねボーダーズにしてみました。はい、今日はでも俺は違うよ、はい、うん、違う。あ、まあどうでもいいんですけどもね。まあそんな感じです。ね、このねあのピーカンなお天気、そして日曜日という休日の中、見ていただきましてどうもありがとうございました。5匹の子豚のクリスマスの方も引き続きよろしくお願いします。ピッコリにもよろしくお願いします。はい、それでは皆さん、さようならの前に最初はグー、あ、じゃんけんぽいからのあっち向いて、はい、上向いた人は食べてくる。はい、ありがとうございました。来週は12月、来月は12月かな。はい、あのやるそうです。もう今日で最後にしようと思ったらやるんだということで、12月も何かやります。じゃあね、さようなら、ブヒー、バイバイ、バイバイ。